疲れ様です。お疲れ様です。小鳥先生はですね、先生、先輩、先輩、しかもいろんな名前が出始めたんですよ。そうなの？あのバイク積み込み動画。まあ頑張りましたね。あれからですね、小鳥先輩はですね、はい、小鳥先生と。誰が読んでんのそれ。聞いてないよ私。みんながあれの参考をするというですね、どんな目にあっちゃうんだろうっていう、うんうん、あれの具現化見事にやってくれましたね。初心者の人がやるとああなるよっていう。でも倒しはしなかったから、失敗もしてないから。そりゃ俺があれだもん、そう思ってたら。いやだって普通助けるでしょ。いやあれ助けたらだってみんなもうそれでもう面白くないよ。スタッフ総出でしょ、うん、いや助けなくてももちろんできるとは思ってたし、うんうん、でもうっかりやっちゃったらそれはそれでバズり動画としてとか。やだよ。やだよ。さあ、はい、小鳥クラブですが、うん、始まってですね、はい、さあ盛り上げるぞって言って、うんうんうん、ドーンっていろいろ出しましたよね。まず小鳥ちゃんとみんなで用意ドン。用意ドン。用意ドンはですね、ドラッグレースですね。まあ、ドラッグレースなんでね、あれね、用意ドンっていうのはね、うん、あれがですね、はい、ことごとく延期になっております。延期になってますね。第1戦、はい、第2戦、主催の JD スターが中止になってしまったので、まあ仕方がないですよね。うん、あの飛行場も、まあ、開催場所の福島の飛行場、うん、スカイパークも含めて、うん、まあ使えない。まあ、県外からできるだけやっぱ来てほしくないという。そうですね。うん、そういった意味では、まあ、そこで開催するのは不可能ですし、はい、まあ、今はね、緊急事態宣言も入って、はい、まあ、皆さん出られなくなっていったので、うん、延期延期、うん、でもあれだね、延期しても、うん、すぐ返金してっていう人少なかったですね。そうですね、意外と皆さん次回も次やる振り替えでって、次やる時のために振り替えといてって言ってそのまま残してくれてる人がいるんですが、うん、ありがたいです。その次回もまた延期になっちゃいましたね。なっちゃいました。なっちゃいましたね、うん、現時点ではいつですか？現時点ではですね、はい、7月の13日です。7月の13日やれるんだったらやりましょうというのに。そうですね、 JD スターの本来の第3戦が、まあ、そこに当たるので、そこが JD スターが開催されれば小鳥クラブの用意度も開催できるという。はい、うん、振り替えでね、お金をね置いといてくれてる皆さん本当にありがとうございます。そしてね、はい、もしね、7月13日もしやれることになったら、世の中がやれる雰囲気になったらやりましょうという時に、はい、うんうん、もしいてもいいよっていう方がいたらね、はい、まだ振り込みはしないで、うん、申し込みだけでもしておくのもいいよね。ああそうですね、うん、振り込みはしないでくださいね。これ返金、返金処理意外と大変になっちゃうので、開催が決定したら振り込んでほしいです。そうだけど、7月13日もしやれるんだったら俺行きたいなっていう人がいたら、うん、ここまでここまでここまでどこだっけ、ここまでっていうか、動画の詳細欄に、ホームページのリンクを貼っておくので、そこをチェックしてみてください。はい、そしたらですね、本当にですね、活動ができる時になったら、うん、みんなで用意どんやってみたいですね。ねえ、ねえ、本当にやるはずだったのに、ちょっとドキドキしながら待ってたのに、結局もうなんか、なんかちょっとね、気持ちが落ちてきちゃったね。いつできるんだろうっていう。気持ちが落ちたらできないもんなの？まあ、開催が確定っていう風になればまた、はい、ずっと不安定なままね。そうですね。うん、はい、一応7月13日、はい、開催予定、これは世の中。うん、はい。がですね、そういう雰囲気になってきたらお知らせしますが、はい、そのお知らせをするのはメールでお知らせしますんでね、はい、もし予定が入りそうだなっていう人がいたら、うん、メール問い合わせでね、はい、もしかしたら行ってみたいって言っていただければ、はい、さあ始めるぞって言った時にはお知らせします、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ小鳥クラブ第1弾が延期延期で飛んでおります、うん、そしてですね、第2弾、うん、第2弾はですね、マルタイ四輪チーム小鳥クラブメンバー募集、はい、やってましたね。やりましたね。結構来てくれたんだよね。なのに 3チームできるぐらいの勢いだったんじゃない？あれ、そんなに集まってましたっけ？2チームは絶対いたよ。2チームはまあいけそうって言って、3チームいけるかなってとこでしたね、ちょっと、うんうん、それなのにマルタイが中止延期
まあ、秋までに延期、延期、そう延期ですね、うん、1年に2回だから、うん、第柔軟戦っていうのが一つ減っちゃうんだったら、うん、もしかしたら夏にでもやろうかっていう話をして、うん、これもまあ、参加費をねそのまんま置いといてくれて、もしやれる時にっていう人、はい、チームも結構いるんで、うんうん、一応延期、はい、だけど秋過ぎちゃったら、うん、秋過ぎちゃったら延期っていうのかな、うん、そのまま繰り越しなのかな、事前になっちゃう気が、はい、ぜひですね、はい、マルタイ四輪チーム小鳥クラブメンバー募集もですね、はい、あわよくば、うん、そのまままたですね次回開催できる時に、はい、行きたいので、はい、もしねピットクルー、うん、そしてドライバーでも参加したい人がいたらですね、うん、ぜひ申し込みをお願いします。そして振り込んじゃダメよ。あ、そうですね、まだ振り込みはしないで開催が確定したらお振り込みお願いします。はい、そして我々の日々の毎日の仕事が今ね返金処理ですからね、まあ、それはイベント担当の仕事なんで私は関係ないけど、はい、あのイベント開催されないとようやく作った小鳥ステッカーも配れないので。あ、忘れてたでしょ丸山さん。忘れてないさ。だ全然ネタ振ってくれないから。え、いやまあ自分で振ったのはいいけど。そう、はい、私としてはドラッグレース04スタートと、うん、この小鳥クラブの丸太で、配る予定だったのに、小鳥 T シャツも作る予定だったのに、だからデザインが完成したのにお披露目が全然できないんですよ ね。そう、あれチラッとしかまだ見せてない。デザインがいろいろとアイテムとしてできたら、うん、もうあれだよね、小鳥ちゃんのアカウントネームとかにもいっぱい出るはずだったのに結局小鳥ちゃん手書きのまま。あー、そうですね、いいんじゃないの、もうあのままで。あれ的に言ってるし、今回の新しいステッカーにだって私の手書きの小鳥はちゃんと入れてもらってますから、うん、はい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 、はい、ありがとうございます、はい、そして小鳥クラブのですね、うん、もう一つの活動、これはまあ毎回続けてはいるんですが、MSTV カートトレーニング、はいはい、カート初心者の小鳥ちゃんと一緒に練習しましょうというイベントもですね、うん、まあ、ずっとやってきてはいるんですが、はい、ここのところですねちょっと遠のいておりますが、うん、もしですよ、一応次の開催予定は6月10日です。6月10日開催予定なんですよね、うん、あの開催予定というか年間スケジュールにうち入ってるので、うん、一応6月10日なんですが、6月10日までに開けますかね、いろいろと。うん、まあ、一応今のところ緊急事態宣言が5月31日までっていう区切りになってて、うん、まあ、もしくは5月14日とかでまた検討してちょっと緩和するかどうかってところなので、うん、一応6月10日は開催する方向で動いてますね。これもですね、本当にできるかどうかはですね、うん、その時、まあ、1週間ぐらい前になってみないと分かんないんですが、うん、もし開催されたら行ってみたいなという人は、はい、ぜひね申し込みだけ、はい、あのカート上の方も確認してみたら6月は全然オープンする予定ですとのことだったので、はい、はい、そういうね、時期が来れば我々もモータースポーツはね再開するときは再開します、はい、ただ3密を下げるっていう重要性だけは、うん、これは絶対守っていきますよね、はい、そうですね、ソーシャルディスタンスは守って、はい、どうやって やっていきますかね。まあ、まず屋外イベントなので密集はしにくいですけど、あのと思いきやサーキットでうるさいので意外に会話するときって密集しやすいんですよね、うんうん、はいはい、そこがちょっと難しいなと思ったんですけど、できる限りちょっとそういう会話のときも距離を置いて、まず距離を置く、うん、我々は一応サーキットでも2メーターの距離を置きましょうっていうのをやってましたね、うんうんうん、はい、はい、そしてマスクは全員着用ですね。そうですね、マスクは本当にヘルメットをつけるかマスクをつけるかの2択です。うん、そうそう、あのねサーキットヘルメットをしてる時には確かにマスクは外してても OK みたいな形ですが、うん、走行時はもうヘルメット、うん、走行時以外はマスク、そうですね、うん、マスク着用はまあ絶対としていきましょうというのをやっていければ、はい、まあ、なんとかやっていけるんじゃないかな、うん、そして3番目、はい、家を出るとき体温を測ってきましょうみたいな、ね、検温してからですね、検温しましょうっていうのがありましたね、うん、はい、これは、うん、37度5分以上あると言っちゃダメですよってやつですよね。そうですね、これも、やってますね、はい、3密を避ける、健康に留意する、うん、マスクをつけましょう、手洗い以外は本当にこまめにやるっていう、うん、そうそう、だから私本当習慣化しちゃったら、うん、ここ最近なんだろう、こまめにやらないと逆に手気持ち悪い感じがしてきちゃって、うん、若干ね、その食事をする前に手洗うのがなんか普通になってきて、うん、あれですね、イタコモータースポーツパークも、うん、
あの水道石鹸すごい充実してましたね。そうですね、石鹸の数増やしてましたね、うん、しょっちゅうね言ってましたけど、うん、ぜひね本当にやれる日が来るといいなと思いますが、うん、はい、希望の光だけでも、はい、皆様からの申し込みをですね、受付だけはいつもしておきます。そうですね、今みんな多分家にこもっててもんもんしてると思うので、はい、走りたいって気持ちがあると思うので、うん、いつでも走れる準備はしておきます。はい、ということで、各ね小鳥クラブね、うん、今年ブレイクするはずだったのよ。そうなの？俺の中では全然まだ先だと思ってたから。小鳥クラブって去年できたんだよね、確かね。名前だけね。名前だけ、いやでも発足日だもん。だって発足日いつか覚えてます？え、あのね、あれだよ、水木くんのタイトルに入ってる。知ってる。水木くんのツイッター見ればわかる。俺もそれで覚えてるというか、いつもあれで俺はあ、やべえ小鳥クラブいろいろやんなきゃって、実は今年は結構念入りにいろいろイベントを仕組んだり、うん、デザイン T シャツ、うんうん、いろんなものを仕込んで大ブレイクの予感だった今年。おう、うん、そうだったんだ。そうだったんだ、一言だな。いいね、その一言さ。ということでね、でもね、準備だけは消さないでね、うん、はい、やっていきますので、ぜひね、小鳥クラブ、今日小鳥クラブ何回目の放送ですか？3回目ぐらいかな。3回目ぐらい。3回目？うん。うん、ですけど、本当にね、頑張ってやっていきましょうね。はい。はい、で、今ね、言ったね、うん、現在のクラブ活動はですね、はい、本当に、なかなかこうできない、うん、あ、これ以外にあのオフトレとかツーリングも本当はあるんですけど、そう、オフトレって、うん、もう3密じゃないですか。みんなで車をシェアしていくので。あ、そう、ね、だから緊急事態宣言が解除されてもなかなか行けないと思うので、うん、ちょっとね、いつ行けんだろうって、ちょっともうオフトレ禁断症状、走りたいっていう。ツーリングは、ツーリングも行きたいし、ツーリングもそれこそみんなでちょっと雑魚寝スタイルじゃないですか。そうそうそう、いつもね。だからもうそれもいつ行けるかっていう。あと、ツーリング次が7月なんですけど、それが海水浴ツーリングがなんとドラッグ、JD スタードラッグレースの第3戦と被ってるので、うん、はい、無事開催されるとツーリングは行けないんですよ、私。本当だ、ヒュー、ヒュー。だからちょっとここは葛藤がね、海水浴ツーリング行きたいけど、でも小鳥クラブの用意どんも無事達成したいっていう。そうですね、うちは年間スケジュールでね、イベントを入れてるので、うん、そのイベントスケジュールはずっと、まあ、受付中のまんまですが、はい、今延期延期でどんどん来てるけど、うん、ちょっとね、うちのホームページでそのイベントカレンダーね、はい、いろいろと見てみると、うん、いろいろちょっとずれ込んでるんでね、うん、要注意ですね。そうですね、ちょっとホームページはめっちゃこまめにイベント担当が更新はしてくれてるんですが、うん、そちらの、最新情報のところを見ていただければ、本当に壮行会も4月5月の開催ものは全部ちょっと延期延期でずれてやってるので、そちらを見ていただけたらと思います。はい、さあここまでですね、はい、なんともね、こう盛り上がろうにも盛り上がりきれない内容で来ておりますが、はい、ここは一つ盛り上がるものがありますよ。はい、決定したものがあります。決定したもの、決定したもんじゃないな、え、みんなこれはやるぞっていうものが一つあります。これずっと出てるけど、ずっと背景に出てたけど、これ四輪レーシングスーツ2020年デザインです。はい、これもですね、うん、まあ、10着以上集まったら作りましょうかという話で、はい、うん、おごそかに始まって、うんうん、なんとなくだけだったんですよ。なぜかというと、うん、丸太がなくなっちゃったりして、うん、着られるものがなくなってしまった。そうですね、ちょっとレースの開催があやふやで、そう、そういうことだったんですが、うん、なんとなく集まってるんですよ、少しずつ。なんとなく少しずつちょっと連絡をいただいたり、声かけてみたら、昨日一昨日もそうなんですよ、買いません、作りませんって言ったら、まあ、前回ねこれ作ったのもう6年7年経つから、そうですね、そろそろ変えようかなって言ってくれる方がいたりで、うん、ちょいちょい集まっては来てるんですよ。はい、というとですね、うん、その集まった人たちのためにもですね、うんうん、これは本当に作る制作に入らないといけないなというのが、うん、まあ、本当のところ、はい、プラス、作るのに実際の制作はですね、うん、注文入れてからやっぱり3ヶ月ぐらい経っちゃうんですよ、うんうん、そうすると一体私は何を心配しているかというと、うん、9月にあるはずの、はい、おそうなんだ、小鳥ちゃんの小鳥ちゃんの
メディア対抗ロードスター4時間耐久レースっていうか、うん、それ開催されるのかどうかもちょっとあれなんですけどね仕方がない。だけどもしね、うん、開催されるって決まってから作ってももうできないんですよ。まあ、そりゃそうだ。でもあれ FIA 規定のレースなので、ちゃんと FIA 規定のレーシングスーツじゃないと車検通らないですからね。ということで、これだけはですね、うん、もう決定をする、作ろうという形で決定をして、はい、本当にですね、あともうちょい、うん、もうちょい皆様からのですね制作依頼を受けて、はい、制作スタートをしないと間に合わなくなってしまう、はい、うん、何が間に合わないのか、その制作分の一着に小鳥レーシングスーツを作るというですね、はい、小鳥レーシングスーツ、うん、今その後ろに出てるやつ、はい、横に飾ってあるのは、前のバージョン、5、6年前のバージョン、はい、新しいスーツはこっちのデザインなんですが、今フルスポンサーネーム入ってますよね、うんうんうん、はい、これ以外にも一応できるということで、もう一個が、はい、こっちです、モーターステーションバージョン、はい、そうですね、うん、さあいくらなんでしょうか、これをちょっと皆さんにお知らせして。そうですね、はい、まあ、前回 の, あの四輪スーツ完成じゃないや、うん、デザインが完成しました動画でも、うん、一通りちょっとお値段とあれは伝えてはいるんですが、こちらのモーターステーションバージョン、まあ、シンプルな、うん、あのスポンサーロゴが入ってないもので107,750円となっております。そうですね、はい、FIA 規定 で、我々としてはですね、エンジョイ7時間耐久とか、うん、そして、まあ、ロードスターメディア対抗もそうですよね、うん、はい、シビックレースとか、うん、そういったもので出られるようなレーシングスーツとして、はい、FIA 規定で、まあ、107,750円、結構安い方なんですよ、はい、そう、あの前回これ作った方、まあ、これちょっとフルスポンサーなんで、うん、あの丸山さんのなんで高いんですけど、これのお客さんバージョン作った方も、うん、今回こちらのレーシングスーツ進めたら、あれ今回安いねって言われました。そうですね、ちなみにですね、うん、私が作るフルスポンサーバージョンのですね、はい、FIA 規定で、はい、さらに、耐火性の布地をですね、うん、ギリギリまで薄くしたバージョン、うんで、フルスポンサーバージョンで作ると、なんとですね、はい、同じものを作ってほしいと言われると276,900円。はい、丸山フルレプリカ。うん。あの、まあ、これはね、一つ一つ作っていくんで、はい、まあ、普通、我々四輪のプロドライバーが着ると、大体このぐらいなんですが、はい、今回はですね、ちょっと布地をですね、ST100 というバージョンを使って、はい、私のは ST300 というのを作ることになるんですが、うん、ST100 というバージョンを使って、スポンサーネームも、まあ、最低限のモーターステーション TV にして、うん、107,750円、ね、こちらのバージョンをまあ、うん、集めていくという形ですよね、はい、こっちだったら、はい、購入していただいた後にご自身で自分のタイヤのメーカーとかつけるのもありですよね。うちの場合ですと、まあ、タイヤメーカーとかすでにちょっと決まっててつけちゃってるけど、うん、いや僕そのタイヤ履いてないよって人は買った後に自分でペタペタペタとか、うん、ただね、なかなか皆さんね、結局はそうやってスポンサー貼ろうにもですね、貼るメーカーないんですよ。別にみんなもらってるわけでもないので、うんうん、そういった意味では最初に最低限のワッペンステッカーがないとですね、うんうん、意外とツンツルテンのつなぎであのねつるしつなぎ買ってきたままだと、うん、意外とね寂しいですよね、うん、絵にならないので、うん、まあモーターステーション TV としてね、この足と背中と胸のところに、はい、我々と一緒に、はい、まあ、モータースポーツを、うん、まあ、盛り上げていこうというメンバーに対してこのレーシングスーツをね作っているので、はい、これが107,750円のバージョンで、サイズはいろいろあります、はい、サイズは SML、うん、LL、そして足手足が長いバージョンとか、はい、まあ、いくつかあるんですが、うん、まあ、基本を107,750円で出しているので、はい、これはねもうすぐすぐ連絡ください。そうですね、これはできるだけ早く集めて、うん、9月の耐久レースに間に合うようにしたいですね。そうなんです。で、1回作っちゃうと、うん、また6、7年作んないね。そうですね、確かに。そう、また6、7年作んないんですよ。で、今回は小鳥ちゃんのレーシングスーツをお揃いで作るために、うん、小鳥クラブの会員メンバーになった人いるよね。いますね。会員ナンバー持ってる人いますよね。割引とかあるんですか？うん、割引なんかないよ。ただ単に会員メンバーは絶対買わなきゃいけないっていう、ね。何それ？楽
の宿命宿命ですよ。そんなカート大会とかも切られるので、うん、実はですね FIA 規定のないバージョンもちょっと探してこちらも作ってみようかなというのがありました。ね、JAF 戦に出ない人だったらですね、うんうん2万円安くして8万750円で作るバージョンっていうのがあります。はい、FIA 規定ではないんですけどアメリカのレースの SFI 規定になってるので、うん、一応何年制の素材ではできてるんですよ ね、 はい、一応レースに出られる規定なんですけどアメリカのレース規定なので、うん、実は JAF 戦では通用しないんですが、うんはい布地がですねすごく薄くて、うん着やすいので、うんまあ、練習だったらこっちでもいいかなという感じがしますね。まあ、本当にカート用ではないんですけど、そうカート用でもないんですよ実は。ちょっとリーズナブルにっていうんでしたら、うん、こちらのデザインで8万750円で購入することができるのでそこが前回から追加された新たな価格帯です。そうですね、これで少し買いやすい人もいるんじゃないかなと思いますが、うんはい、前回ですね、うん、俺も買いたいって言って、うん、その10万7750円のバージョンを選んだ人も、はい、実際には最終的には採寸しに来てもらうことになるんですよね、はい、ウィズミーファクトリーに、はいうん、でその採寸の時にあ俺こっちの8万円のバージョンでもいいや、うん、じゃあ付箋出ないからって言ったら、うん、そっちに切り替えてもなっても OK、 OK、 心配しないでね、絶対にそっちじゃないといけないことはないので、うん実際に作る時には採寸をね一回させてもらいますので、はい、サンプルの、着用をウィズミーファクトリーでしていただいた時に、うん、あ俺はこの8万円のバージョンの SFI 規定にするか、うんうん JAF 規定のにするかなんか見てるうちに欲しくなっちゃったら丸山のフルレプリカをにやっぱりしたいなっていう。それこそあれじゃない採寸の時に来たらうわ軽い動きやすいこれがいいみたいな、まあ、ちょっとあるかもしれないけどねそうなんだよねやっぱりね最上級のやつは ねいいんですよ。いいですよかったよねよかったよ ね、 いやね私着てないですけど見るだけでは着なかったっけ。結局あれ着てないですよ300の方は。そうかそうか、うん、まあそういった形で最後に選ぶことはできますので、はい今ね、価格帯としては8万円のバージョン10万円のバージョン17万円のバージョン、うん、そして27万円のバージョンと、はい、なんと4種類も、できてしまいましたが、これはですねいつ今もうね4月中には発注かけたいから4月はもう終わってます。あごめん5月中に発注したいんで、うんもうすぐ申し込んでください。そうしないと、はい、今申し込んでくれた人たちが永遠作れないっていう。いつまでも作れないし、うん、あとはそうですね本当は7月のジョイタイにって言ってたんですけどそうそうジョイタイがね中止になってしまったの で、まあ、次なるうちの出るレースとしたら、うんうんまあ、一般の方広くっていうと丸タイ秋の丸タイかなと思うので。そうですね筑波の5時間耐久も中止になったんじゃなかったっけ。私それは筑波の5時間耐久も確かセブ隊か、うん、伸びちゃってるはずなのでやってないはずなんですよ、うん、おー夏の耐久がことごとくそうなんですよ。だけど秋までに作るためにも今からやっておかないといけないっていうのと、うん、まあできたらね、カートのね練習会とかだったらね、はいその前には開催できると思いますので、はい、ぜひそれまでの間に作ってですね、はい、小鳥クラブの火を消さないで、うん、頑張ってうんなんで妙に他人事だな小鳥なんで俺はこんなに一生懸命やんなきゃいけないの小鳥クラブ。そりゃマネージャーだから勝手に私のマネージャーだからじゃ出たこのノリの悪さをどうして俺がこんなに盛り上げなきゃいけない。悪くないよただなんかこうついてないなと思ってなんて明るいやつだとは言ってもね、うん、こうやってね番組で視聴者の皆さんと共に、うん小鳥クラブを盛り上げていくぞっていうのはですね、はいまあ、引き続き行っておりますよ、はいはい、皆さん作りましょうねレーシングスーツ、うん行きたいね小鳥ちゃん ね小鳥ちゃん本当これ作るの楽しみにしてたのにね。だって次作るの6、7年後でしょ。6、7年後って言ったら、うん、もう小鳥ちゃんとは同じの着れないかもしれないよその頃小鳥ちゃん走るかどうか分かんないからね、うん、きょんちゃんも作りたいって言ってたよ。おー作る作っちゃおうかなまずマニュアルの免許から取るかそこからなんですよね。大
本当だよね。そうだね、マニュアルから皆さん。みんなね、うん、みんな喋りは達者になってきたけどね、うん、一向に車の運転とか上手くならないんだよ。なんで私ちゃんとちょっと上達してるよ。エボーラだって返却に行けちゃうよ、うん、バイクも積み込めたしね。これでもう候補者借りに行くの楽勝だよね。自走で行くよ。自走で行く。自走で行くだけすごいよね、うんうん、だって積み込む方が怖くない？確かに誰も見守ってない中で一人でこんなになってやるの。それも自分のバイクまだ250だからいいけど、借りる候補者250ってそうそうないじゃん。確かに。だいたい大型だから。怖い怖い怖い。H2 とかの。そう、無理無理無理。次 H2 だよね。そうですね。Z1。誰誰？これディレクターでしょ。あのほらパニガーレとかね。パニガーレ楽しそうだったね、返しに行くの。いや誰も楽しそう。輝いてた。だってそりゃドカティのさ V4S2 台返却、貸し出し返却行っちゃってるぐらいですから、うん、いやいや H2 も軽々。いや実はね、うん、楽しかねって言いつつ、まあ乗っておきたいかなっていうね。本当は RC23V を乗った男だからね、これ。あー、そりゃ2000万のバイク乗ったら返しに行くときだってハイエースに乗せたでしょ。若干密かに、うん、あの乗った自慢はそこかしこでしてますから、一応俺乗ったからねとか言ってね。いやでもね、実は日光のホームストレートを時速5キロぐらいで20メートル走っただけなんです。そう。でも一応乗っとこうっていうね。待って、でもね、23V の話はお客さんがゆるく聞くんですけど、いや俺あれ5メートル押したよとか。そうそうそう。でも実際乗ったかどうかで、うん、話の広げ方全然違うからね。いや2000万のバイクだって乗ったよ。ほとんどがほとんどが実際に見たことがないんだから、うん、ね、まあ、触ったこともないみんな。だけど乗った人がいる、うん、俺乗ったぜ。それだけで広がる。だいぶ広げてますが、はい、ということで小鳥ちゃんもですね、はい、今話だいぶ広がってますからね、うん、結構いろんなもの乗ってますからね。楽しいですよ、はい、ぜひあの視聴者の皆様も、はい、小鳥ちゃんに負けないようにですね、うん、バイク車たくさん乗っていくことをですね、はい、希望に、はい、まずはレーシングスーツ作りましょうというのがですね、はい、まずは作りましょう。いや押し来た。これ来てまず気合から。はい、ということで、ちょうどね30分経ちました。わお、そんなに経ちました、経ちました、はい、はい、今日はですね小鳥ちゃんとですね、ちょっと雑談気味に、ね、なりましたけど、うん、はい、最後に強い推しが入ったところで、はい、皆様とお別れしたいと思います、はい、じゃあそれでは今日のところはこの辺でさよなら。ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。